はい、わかった B 旅用です。コストコに行ってね、この間から気になってたんですけど、これリーバイスの505グレーなんですよね。灰色の505です。これをね買ってきました。3700円ぐらいですね。割引屋になってなかったんですけども買ってきました。32インチの股下が30ですね。これをグレーがねちょっと欲しくてね、グレーのテーパードが欲しくて買いました。ちょっとね思い切って、ね、一応ねこのパッチも革っぽいんでね、コットン 100% で見るとね中はねちょっと柔らかいですね。薄くて柔らかい、ちょっとペラペラした感じの505です。でも一応裏はしっかりねこういうリーバイスらしさを出してますね。ダーク S112444 ダーク、そして信頼のカンボジア製、ボタンも刻印はありますね。誰も見ないだろうけど刻印はあります。ジッパーは謎ジッパー、 YKK ともタンロンとかも何も書いてない謎ジッパーですね。金色の謎ジッパー、これはねちょっと薄いですね。薄いから冬はね、もむしき履かないとバイクとかは乗れないですね。でも買ってみました。505他に、まあ年代も場所も違うけどあるんですよね。この白いやつ505、これもね革らしい革ですね。これはやっぱり20年ぐらい前に日本で買ったやつですね。日本製、一応テーパードですね。そしてデニム生地のもあるんです。ちょっとねややこしい感じなんですけど、ちょっとラギットな感じで男臭いですね。こういうユーズド加工、細かくしてあるんだね。結構割といろいろいじくってて細かいんですよね。これもこういうパッチはこうなってますけども、こちらもテーパードで505スリムストレートってなってますね。これはどこなんだろうね、ちょっとわかんないですね。どこでもいいんだけど、ね、そんなにどこそこ製っていうのこだわんないからですね、構えやしないんだけども、一応ね他見つけてんで、これも綿 100% パッチもね牛革だね。牛革パッチ中国製、信頼の中国製です。これはね生地厚いですね。一番厚いです。というわけでね、まずはちょっとこのコストコの新しいやつを履いてみましょう。薄いね、薄いですね、かなり薄いです。そしてちょっと32インチにしては厚めかな、それとも私のお腹がまたたるんだのかな。こういう感じ、やっぱりあれですね、スリムテーパードです。スリムテーパードはいいね。でもデザインはいいんじゃない。アレン・エドモンズですね。こういう感じになりますね。これで3700円を見てたんですね。じゃあですね、手持ちの505と比べてみます。覚えておいてくださいね、このスタイル。これが中国製の505、やっぱりいいね。やっぱ大人がこういうシルエットがいいですね。足が長く見える、本当は短いんだけど長く見える。じゃあ白いのもついでに、これがホワイトの505。若干ねやっぱり一番シルエットがゆったっとしますかね。ゆったりめのシルエットですね、履いた感じでは。うん、やっぱリーバイスは505は一番無難ですね。うん、では皆さんも505お試しくださいませ。では何かの参考になりましたら幸いです。ではまたどうぞ。